ということで録画ボタンすでに押しております。はい、では本日は初参加ではありませんが一応初参加という形でジャイロさん来ていただきました。こんにちは。どうもこんにちは。どうですかここまでは。ここまでは順調ですね。順調ですね見たところ。順調です。キーパーが切り取る。さすが。ありがとうございます。キーパーのおかげだという。キーパーのおかげです。様様ですね。ただここ負けたらもう大変なことになりますからね。ここまで勝っても次大事なんで。ちなみにジャイロさんチーム名の由来を教えてください。チーム名の由来はなんかちょっと響きがエロいかなっていう。エロいですか。ギリセーブ。YouTube に怒られなきゃ大丈夫です。由来は特にですか。これからないんですけど。響きとかニュアンスみたいな。松坂大輔のジャイロボールを投げたいって話をしててジャイ競技間違ってます完全に。そうなんです競技違いです。ああいうシュート打てたらいいなですね。絶対取れないですからね。ジャイロボール。ジャイロボール。野球から来てですね。野球から来て。ちなみにこの構成はどういったメンバーですか。みんな中学サッカーとか同級生なんですか。そうそう、知り合い。なるほどなるほど。ちょっとここ映してもらって。めっちゃ似てるんですよこれ。いや僕も気になってましたよ。俺兄弟かなってちょっと思ってました。兄弟。なるほどなるほど。同級生でこの辺りなんですね。大宮の方から。はい。宮前中っていう。宮前。はい。宮前。所沢の方にもありますね宮前。あ、そうです。はい。どこにでもあります。すいません、宮前広げても僕も何もなかったです。じゃあぜひぜひこの後意気込みでも何でも一発芸でも何でも結構です。フリータイム取りますんで。意気込み。せっかくですが、はい、優勝狙っていきましょう。いきましょう。前が言うごめん、こっちからこれ閉めていいですか。あれ、あ、閉めて大丈夫。あ、大丈夫ですか、はい、ふわっと終わりますけど大丈夫ですか。はい、じゃあこの後も頑張って。最後いい顔、いい顔だけちょっと。あ、じゃあいい顔で締めましょうね。はい。じゃあいい顔で。YouTube に怒られないですか。大丈夫。あ、もしかしたらこれアップできないかもしれない。今モザイクで。2000円入れちゃう。著作権侵害って怒られるかもしれない。ではまたこの後も頑張ってください。ジャイロさんでした。どうもありがとうございます。ありがとうございます。